よろしくお願いします。お願いします。今度うちの番組で怪談特集やりたいんですけども、はい、あのお店も結構事故物件に住んでらっしゃったっていうのを聞きまして。そうですね、今までいくつも住んできました。そうですか、はい、ですので番組でその辺の話をしていただければなと思うんですけど。わかりました。はい、じゃあいくつか持ってきましたんで。 ありがとうございます。お願いします。どういったところに住んでたんですか？これはまず20代前半ぐらいの時に、はい、まあ、住んだ家なんですけど、うん、すごく相場より安くて、うん、で、まあ、おそらく何かあったんだろうなっていうぐらい安い部屋だったんですよ、うん、まあ、でも僕そんな気にしないんで、うん、そのそういうね、部屋借りて住んだら、まあ、夜な夜なこうラップ音というかが聞こえて、あまりにもそれが毎晩するから調べたんですね、その部屋何があったのかって、うん、はい、でよくよく調べたら昔その部屋に住んでた人が、うん、夜リビングから廊下に出た時に右側から信号を無視した車が突っ込んできて跳ねられたらしいんですよ。はい、リビングから、はいはい、その、はい、あの僕の前に住んでた人がリビングから廊下にこう出た瞬間に、はいはい、信号を無視した車が右側から突っ込んできて、はい、その前に住んでた人が跳ねられちゃったらしいんですよ。一室内ですよね。はい、の信号があるんですか、はい、でそこで無視した車が突っ込んできて、はい、そこで事故が起こって、はい、で跳ねられて、はい、で幸いその跳ねられた人は、はい、あの命は無事だったらしいんですけど、はい、そのまま突っ込んだ車がね、はい、玄関の方にガシャーンってぶつかって、はい、でもうドアとかがもうぐっちゃぐちゃに壊れちゃったらしいんですよ、はい、でその壊れたドアのドアノブの霊が夜な夜な出るらしいんですよ。ドアノブの霊、はい、ドアノブの霊がラップ音を起こして、はい、はい、ということらしいです。あの事故物件ってそういうことなんですか？はい、僕が最初住んだのはそういう事故があった。あ、誰かが自殺されたとか殺されたとかじゃなくて、あ、交通事故の、交通事故が、はい、事故物件。あ、ごめんなさい、その途中のその信号がっていうのがちょっと急に、はい、絵が室内から外になった感じはあったんですけど。ああ、でも僕はそういうことがあったっていうふうに聞きましたね。リビングから出ようとしたら、あ、右から信号無視の車が突っ込んできてっていう、そういった事故、そういう恐ろしいことがあったらしいですね。ああ、そうですか、うん、あ、ちょっと、え、どういうことだってなっちゃって、はい、あ、まあまあ、 いっぱい話は持ってきたんで。あ、すいません、ありがとうございます、はい、で僕はその次に住んだ部屋も、はい、まあ、すごい安い部屋だったんですけど、うん、あの、うん、なんか夜僕が寝てたら、うん、なんか叫び声が聞こえるというか、いやーみたいな声が聞こえて、うわーもうこれ寝られないと思って、で、まあ、何があったのかをね、いろいろ調べたんですよ、はい、そしたら僕の前に住んでた人がなんか老人の方だったらしいんですけど、老人の方、はいはい、その老人の方がある日ね、リビングにあの駐車しようと思って、はい、リビングに車を駐車させようと思って、はい、あのバックしようとしたら、はい、バック、はいはい、バックで駐車しようとしたんですね、リビングに、はい、そしたら、まあ、ちょっと老人だからっていうのがね、はい、あれですけど、そのギアをね、はい、間違えてドライブに入れちゃってアクセル踏んじゃったみたいで、はい、リビングじゃなくてもう前の方に進んじゃって、はい、お風呂場にガシャンって突っ込んじゃったらしいんですよ、はい、でそういう事故が起こって、はい、もうお風呂場とかもうぐちゃぐちゃに壊れちゃって、はい、でその壊れたシャワーヘッドの霊が夜な夜な出るらしいんです。シャワーヘッドの霊、はい、壊れた事故で、あら、よくよくね、はい、それを調べたら、はい、その僕が聞いてたギャーとかは、はい、そのシャワーヘッドの叫び声だったんです。その老人の方、あ、その老人の方はあの全然あの、まあ、軽症というか大丈夫だったらしいんですけど、はい、はい、そのシャワーヘッドの霊が夜な夜な出る。シャワーヘッドはいいんですけど、やっぱその前 の、はい、あのリビングに駐車しようとしてっていうのがあんま分からなかったんですけど、あの、はい、物件的にその車が中に入れる物件なんですか？まあ、なんていうんですか、まあ、1K、はい、6畳の 1K で、はい、の部屋です。はい、老人の方すごい安かったんですよ。ああ、そうですか。はい、2万とか、あ、普通その辺だったらまあね、7、8万ぐらいするようなとこ、
よくその車をリビングに駐車しようとしてって初めて聞いた日本語でちょっとびっくりしちゃって、ああそれが間違えて前に行っちゃってお風呂場に突っ込んじゃったって、まあね、そういうやっぱそういうことがあったんだっていう、はい、まあ、事故物件は事故物件ですよね。ちょっと作りがあんまよくわかんないんですけど、はい、他あります、はい、はい、あります、あります、はい、でその次に住んだ部屋が、はい、なんかこれも夜なんか女性のなんかすすり泣く声が聞こえてきて、はい、もう怖いな怖いなと思って、はい、でそこも調べたんですよ、はい、そしたら僕の前に住んでた人がね、はい、あの夜寝ようと思ってリビングから寝室に、ね、移動しようと思ってリビング出て左折したんですこれ左折っていうのは、はい、もしかしてですけど、はい、車でですか、はい、車で、車でリビング出て、はい、で廊下を左折して寝室に向かおうとしたら、はい、まあ、その人もね多分自分の家だからっていうのでちょっと油断があったんでしょうね、油断か、なんか後方確認とかちゃんとせずに左折したら、はいはいはい、左側からねこうバイクがこう直進で突っ込んできちゃって、誰ですかそれは、室内ですよね、はい、はい、バイクが直進で突っ込んできちゃって、はい、そのバイクを巻き込んでバーンとぶつかっちゃったらしいんですよ、室内でですか、はい、はい、でその跳ねられたバイクが寝室の中にまでブワーンって飛ばされちゃって、はい、で、まあ、最悪その跳ねられた人運転手さんはそのベッドの上にバーンって落ちたんで、はい、あ、幸い幸い命は大丈夫だったらしいんですけど、はい、そのバイクがベッドにバーンって突っ込んじゃったから、はい、もうベッドがぐちゃぐちゃになっちゃって、はい、でそのぐちゃぐちゃに壊れたマットレスの霊が、マットレスの霊、夜な夜なすすり泣いてたいやちょっと分かんないな、いろいろあるな、はい、その前に住んでた方は、はい、寝室に行くとき車にいつも乗ってるってことなんですか、はいはいはい、そうです、はい、で、はい、まあ慣れた道だから、はい、あんまりこう確認せずに、はいはい、行ったら後方からバイクが、はい、分かんないな、なんか道路の中にあるんですかその家ってのは、はいじゃなくて、そんな車が入れるお家っていっぱいあるんですね、あー事故物件、まあ、僕はね、はい、あんまり家の中では運転しないですけど、はい、結構事故あるんですね、交通事故、そうですね、その前住んだ人が、まあ、そういう人だったらしいですね、危ないですね、はい、ちょごめんなさい、他あったりします、他は、はい、これ、まあ、結構一番怖いというか、はいはい、僕が住んだその次かな住んだ家のなんかすごい大勢のなんか霊がいるような感じで、でなんかもういい加減にしてくれと思って夜寝れないし、で調べた、何があったか調べたら前住んでた人がなんか暴走族に入ってた人で、夜な夜なその家でその暴走族の集会をしてたらしいんですよ、仲間たちで部屋の中で集まってた、集会してその暴走行為をね夜な夜な繰り返してたらしいんですよ部屋の中でですか、はい、どれぐらいの広さの、そうは6畳ですね、はい、で、はい、暴走行為をしてて、はい、めちゃくちゃだな、そしたらある日、はい、警察の取り締まりがあったんですよ、はいはい、もうこの日もう一網打尽にするぞって警察が決めてたみたい、はい、はい、で警察に追われて、はい、その暴走族の人たちがもう逃げ回ったんですよ、外をあのリビングから廊下に出て、はい、でカーチェイスみたいになって、あ、家の中でカーチェイス、はい、廊下を走って、パトカーの暴走族の、はい、で暴走族たちは、はい、あの奥にある寝室に逃げ込んだんですよ、何人ぐらい、いや結構30人ぐらいの、30人ぐらいか、はい、リビングに、はい、寝室に逃げ込んで、はい、うわ助かったと思ったら実はそれが警察の罠で、はい、警察は寝室に逃げるように誘導してたんですよ、はい、ああはいはいはい、で寝室にこうバイクでね、こう暴走族たちが行ったら、はい、もう待ち構えてて警察が、リビングに、あ、寝室に、あ、ごめんなさい、寝室に、寝室で待ち構えてて、なんかでっかいネット張って、リビング、もう一網打尽に
寝室に。はい。で、大取り物があったんです、ね、そうです、そうです。はい、で、もうそこでバーって捕まるやつもいれば、はいはい、でもバイク捨てて逃げ出すやつもいたりして、はい、もうチリジリになって、トイレ、外に。外、あのトイレに逃げ込むやつとか、はい、あのキッチンの方に逃げるやつとか、押し入れ逃げるやつとか、いっぱいいて、はい、で、もうすごい夜だったんですって、その日が。あ、大捕り物の夜、はい。はい。で、そのね、バイク30台とかと車、車、はい、警察のね、はい、パトカーで、わーっとやったもんだから、もう部屋中の、もうその、床が傷だらけになっちゃって、はい、なるでしょうね。で、その部屋のフローリングの霊が、フローリングの霊、夜な夜な、僕を苦しめてたっていうことらしいです。はい、ちょっともうそれはわかんないな。その交通事故の話とその最後の物の霊の話がなんか2個あってすごい気持ち悪いんですよ、はい、この話、はあ、誰か死んだ霊とかじゃないですね、そこは。はい、そういう暴走族 のいっぱい走ったから走ったで、はい、傷つけられたフローリングの霊、フローリングの霊がうなぎが出てた、はい、ということですか。はあ、ちょっと分かんないな。事故物件、はい、の数々の事故物件に、交通事故の物件に住んでらっしゃる、はい、ちょっとすいません、ちょっとまた今回出演なしにさせていただいていいですか。あ、本当ですか。ちょっとやっぱ分かりづらくて。ああ、はい、そうですか。はい、あ、そっか。人間の霊とかの方が分かるかな。あんまりちょっと緊張でうまく話せなかったかな。ああ、そうですか。状況がやっぱ途中から室内なのか外なのかとか分からなかったら、ちょっと整理していただいて。分かりました。まあ、他にもはい、いろんな交通事故があった家は住んできたので、でちょっと話組み立て直して、もう一回今度、はい、分かりました、はい、聞いていただければ。はい、待ってます。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。